5月13日日曜日夕方6時15分のホームポイントは風は全くないですね。うねりが結構入ってきてますが、ショアブレイクですね。ホームポイントの右も無風で、朝全くドフラットだったのに比べればうねりは入り出し始めたって感じですかね。なんかうねりがずっと入ってきてるな。なんなんやろ。おお、すげえ。気温は19度ぐらいですね。このうねりは何なのかな。